ん。ありがとうございます。そしたらそれで一回聞いてみます。すみません、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。失礼します。はい。飲み物どうしましょうか。お食べ。はい。与えてクレジットカードの暗証番号分かったんで。いや、それで試してみて違ったらちょっと考えないと。まあ、三井住友がちゃんとあなたの暗証番号これやって送ってもらえたんで、合ってると思いますけど。はい。すごい。悪いですね。